ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢は天使、英語で言うエンジェルと聞くと、何が思い浮かぶ？エンジェルといえば森永のチョコボール、クエクエクエ、チョコボールー。その歌って1987年のトンネルズの TVCM が最初だけど、その後2010年に般若がまたやったんだよな。チョコボールにはエンジェルマークがついているんだよ。金のエンジェルマークなら5枚。金なら1枚でおもちゃの缶詰がもらえるんだ。でも銀ですらめったについてないんだよね。おもちゃの缶詰をゲットするために毎日チョコボールを食べた戦いの日々が懐かしい。森永製菓はそのエンジェルマークを1905年から使っているんだ。創業当時にあった商品のマシュマロのエンジェルフードからヒントを得て、天使をモチーフとしたんだぜ。そんなに昔からあるんだ。というわけで今回はキリスト教神話に出てくる天使について解説するぜ。それではゆっくりしていってね。天使とは何か。天使に似た存在としてキューピッドがいるよな。天使とキューピッドの違いってわかるか霊夢？キューピッドは恋愛専門の天使、みたいな。最も大きな違いは、キューピッドは一応は神様で、天使は神様ではなく神様の使者ってことだぜ。あとキューピッドは、恋心を芽生えさせる金の弓矢を持ってるぜ。天使は弓矢は持ってないの？天使は弓矢でなくハーブやラッパといった楽器を持っているぜ。ヴィーナスの周りを飛んでいるのがキューピッドで、キリストやマリア様の側にいるのが天使ってことだな。私は縁結びの巫女になりたい。そしてお賽銭をがっぽり稼いで、霊夢はサグラダ・ファミリアは知ってる？ああ、あのスペインにあるいつまで経っても完成しない建物だよね。サグラダ・ファミリアのイエス降誕のシーンで、楽器を奏でる6人の天使が登場しているんだ。ハープやファゴット、ラッパ・タンバリン、バイオリン・ギターといろいろな楽器を奏でているんだぜ。私は楽器弾けないんだよねー。何か練習しようかな。でもヨハネの黙示録では、天使が吹き鳴らすラッパによって世界に災いが起きたと伝えられているんだぜ。吹くと世界が滅びるラッパ。ガブリール・ドロップアウトっていうダメなこの天使が出てくる漫画に出てきたなー。次は天使の年齢や性別について考えよう。霊夢は天使は男と女、どっちだと思う？女の子かな。答えは、天使には性別がないと言われてるんだ。絵画では男性風に描くことも女性風に描くこともあるけど、19世紀までは性別がわからないように描いていたようだぜ。今の時代からすると無性別って実は新しい考え方なのかも。天使の創造は、人間の創造以前だとされているぜ。日本正教会も天使の属する霊的な世界は、私たちの物質的世界に先立って創造されたものだと位置づけてるんだ。いわゆる子さんってやつだね。神様は自分に従順に従うように天使という存在を創造した。しかし、天使の中でも神様に離反し、魔王サタンに導かれてしまう存在もあったんだ。それって、もしかして、堕天使というワードも最近、歌や漫画などでよく聞く名前だけど、堕天使は神様から追放されてしまった悪魔よりの存在なんだぜ。堕天使来たー、中二病の大好物だね。人間社会にも平社員、係長、課長、部長という階級が存在しているのと同じで、天使の世界でも、セラフィム氏天使、ケルビムサト氏天使、スロネスザ天使、ドミナシオンヌ氏天使、バーチューキカラ天使、パウエルノウ天使、プリンキパリキケン天使、アルカエンジェル天使長、エンジェル天使というヒエラルキーが存在しているんだ。おお、かっこいい名前が目白押しだねー。セラフィム氏天使がトップで神様に一番近い存在だぜ。そのような意味では天使や天使長は仮想で人間よりという言い方もできるだろうな。天使も上下関係のストレスとかあるのかもねー。七大天使とは、霊夢、七大天使の名前を挙げることができるか？わかんない。七大天使とは、ユダヤ教及びキリスト教において公認済みの最も有力な七体の大天使のことだぜ。大天使とは、上のヒエラルキーで言えば、アルカエンジェル天使長に該当するんだ。ふーん、最も有力な割に下の方の地位なんだね。七大天使とは、ゲブリエル、ガブリエル、サラフィエル、ミカエル、ウリエル、ラファエル、バラキエルのことだぜ。なんか新世紀エヴァンゲリオンの人として出てきそうな名前。七大天使の基本構成は、ミカエル、ガブリエル、ラファエル、ウリエルの四大天使に対して、三体の天使を追加するんだ。未天使は教派や聖典ごとに違うことがあるんだぜ。そういうのっていろんな説に分かれてることがよくあるね。今回はとりあえずさっき言った七大天使について解説していこう。よろしく頼んます。
ガブリエル。レオナルド・ダ・ヴィンチの受胎告知の絵画に登場している、羽の生えた女性像がガブリエルだぜ。1472年頃に描かれたものだな。あれ、その頃の天使は性別なしじゃなかったっけ？天使は、男性でも女性でもないとか、羽がない、と言われることもあるけど、この絵については天使は羽の生えた女性だということになっているぜ。レオ様がそう思ったんだから、そういうことなんだろうね。ディカプリオみたいな呼び方するな。うちなみに天使は、妖精グユーと言われているけど、ガブリエルは女性として描かれることが多い天使だと言われているんだ。妖精グユーって、ふたな。それ以上は言うの禁止。私やマリサが妖精グユーになってる薄い本もたくさんあるよね。もういい、ダーッとれ、5本。ユダヤ教の伝承によれば、ガブリエルは神の玉座の左側に座っていたと伝えられているんだ。主人の左に座るのは女性という習わしが存在しているため、ガブリエルは女性ではないかということが推測されているんだぜ。そうなんだ。ガブリエルは、ユリの花を持って登場するんだ。ユリという存在は、処女の女性器の隠喩とも言われているぜ。もう黙ってよー。キリスト教では、最も重要な天使は、ガブリエルとミカエルと言われているぜ。二大天使という言い方をすることもあって、旧約聖書では、このミカエルとガブリエルだけが登場するんだ。ツートップって感じだね。ミカエルは大天使の超的位置づけで、ガブリエルは下の立場だぜ。キリスト教の後にイスラム教が誕生するけど、イスラム教でもカイソムハンマドがガブリエルと一緒にエルサレムの岩の上から昇天したと言われているんだ。イスラム教でも重要視されてるとは。ガブリエルの存在は、古代オリエントの神話に起源があるとされているぜ。ガブリエルという名前は、支配者統治者という意味合いの、シュメール語グバーから来ているんだ。ひょっとして支配するという意味の英語のガバンや政府という意味のガバメントも関係あるのかな。いきなり鋭いことを言い出したな。でもその言葉はギリシャ語の舵を取るという言葉が元らしいぜ。あら、せっかくいいこと言ったと思ったのに。旧約聖書では、ガブリエルは、エデンの園の統治者として登場するんだ。ガブリエルは、神様の言葉、石を、人間に伝達するとても大事なコミュニケーションを取る役目を背負っているんだぜ。神のパシリ、じゃなくて偉い人なんだねー。そして、キリスト教において、イエス・キリストの受胎をマリアに告げる受胎告知の役割を果たしているんだ。実はイエスはガブリエルとマリアが作った子供なんじゃない。罰当たりなこと言うな。うヒエラルキーで言えば、最上位は四天使で、ガブリエルのような大天使の位置づけは、下から2番目の階級なんだ。また、下位にランクインするほど人間に近い姿とされているんだぜ。ガブリエルやミカエルですら下っ端とか、どんどん強い敵が出てくるインフレ系バトル漫画みたいだな。大天使が神様と人間をつなぐメッセンジャーとしての役割をしっかり行っているのも、階級が下位だからかもしれないぜ。位が低い方がかえっていいってことなのかな。天使のヒエラルキーは、あえて言えばどの程度神様よりか、人間よりかをわかりやすく示したバロメータなのかもしれないな。大天使より上の天使たち、一体どんなやつなのか。ガブリエルは新約聖書に登場し、処女解体ではマリアの元に姿を現し、あなたは身ごもって男の子を産むでしょう。その子をイエスと名付けなさいとメッセージを届けるんだ。それは、ガブリエルの言葉ではなく神様の意思なんだぜ。処女なのにいきなり子供が生まれますって言われたら驚くよねー。ガブリエルの告知によって、マリアは聖霊との間の子を宿すことになるんだ。それが、イエス・キリストだぜ。イエスの父親は人間のヨセフでなく聖霊なんだよねー。すごいなー。さらにガブリエルは、イスラム教においては、眠れる者よ、いつまで眠っているのだ。という神様のメッセージを届けるんだ。それが、イスラム教の聖典コーランを形作ったと言われているんだぜ。イスラム教ではそうなってるんだね。また新約聖書のヨハネの黙示録では、ガブリエルはトランペットを吹いて、死者を蘇らせたと記録されているんだ。世界を滅ぼすラッパだと思ってたけど、死者の蘇生をしたりもするんだ。このようなガブリエルの行動を見れば、ガブリエルはメッセンジャーとしての、大きな役割を担っているだけでなく、ガブリエル自身が意思を持ち、人間を操っているのでは、という気もしてくるな。実はガブリエルが真の黒幕。ラファエル。次に紹介するラファエルは、盲目の父親に命令されて、一人旅に出たトビアスと一緒に旅をしたエピソードのある、親しみのある天使だぜ。なんか NHK の子供向けアニメでありそうな展開。ラファエルがトビアスと旅をしていた時には、人間の姿に化けていたと言われるけど、
絵画の場合には天使の姿として描かれているんだ。アンドレア・デル・ベロッキオのトビアスと天使では、トビアスが羽をつけたラファエルと散歩する様が描かれているぜ。足元にいるワンちゃんが可愛い。その犬はベロッキオの弟子のダ・ヴィンチが描いたと言われているぜ。ラファエルはトビアスがピンチの時には、そばにいてバッチリ危機を救ってくれる存在なんだ。アニメでよくある主人公のお助けキャラだね。旅の途中で、トビアスは結婚をすることになった。お相手は初夜のベッドで7人も夫を亡くしたサラという女性だった。超展開すぎ。サラは悪魔的存在だったとも言われているぜ。ラファエルはその事態をすぐに察知するんだ。助けてラファエル様。ラファエルは、二人がベッドインする時に現れた、サラに取り付いていた悪魔を退治するんだ。魚の心臓と肝臓をいぶし、悪魔に取り付かれたサラを救ったと伝えられているぜ。天使的なパワーで倒すのかと思ったら、おまじないみたいなことをしたんだね。そしてトビアスはサラと無事に結婚することができましたとさ。ハッピーエンドだね。なんかアダルトなお話だったけど。旅の最後には、ラファエルはトビアスの父の目を魚の内臓から作った薬で治してあげた。というエピソードも残されているぜ。魚の内臓を使うのが得意なんだね、ラファエルさん。ラファエルという名前には、神の熱という意味合いがあるんだ。ラファエルは、もともとカルデア人が信仰していたラビエルという神だったとも伝えられているぜ。熱い天使なんだね、松岡修造みたいだったのかな。やれるやれる、諦めんなよ。ラファエルは、薬剤師や旅人などの守護者であり、医学知識についての造形が深いと伝えられているぜ。旧約聖書の第一書創世記でも、ラファエルは、医術に長けた存在であることが示されているんだ。お医者さんだったんだね。薬は魚の内臓だけど。こんな話もある。古代イスラエルの族長であったヤコブは、旅の途中で天使とレスリングをすることになった。ヤコブは相手が天使だとは知らず、傷を負っても戦い続け、正義の信念と行動力に満ちていると認められたんだぜ。人間なのにすごいね。そのヤコブの傷を治癒したのはラファエルだと伝えられているぜ。最強の回復系キャラだね、ラファエルさんって。ミカエル。次は大天使ミカエルだぜ。双子の兄弟と言われるルシファー・サタンが反乱を起こし、その時勇敢に戦う姿勢を見せたのがミカエルなんだ。出た、大天使といえばミカエルってイメージだよね。日本のいろいろな作品に出てくるよ。その生まれからもミカエルと悪魔サタンはライバル関係にあると言えるな。戦いではミカエルが勝利し、ルシファーは天界を追われ地獄の王となったんだ。打天使って憧れるなぁ、ダークヒーローって感じ。その様子は、ルカ、ジョルダーノの大天使ミカエルと反落天使たちなどで描かれているぜ。この絵、悪魔がミカエルに踏みつけられていてかわいそう。ミカエルは最後の審判でも登場して、天秤で人間の善悪を測ったそうだぜ。最後の審判当日、サタンは人間の罪を告白し、ミカエルは人間の弁護人を務めたと言われているんだ。人間の味方ミカエルさん。ミカエルは、最後の審判のシーンだけではなく、いつも死者の魂が天国へ行くことができるのかを、はかりを使って判断していたと伝えられているぜ。日本だと地獄の閻魔大王の役目だけど、キリスト教だと天使の役目なんだね。ミカエルは、太陽の天使とも言われ、天の大軍の指揮官という位置づけなんだ。戦いのリーダーってイメージだね。やはりかっこいい。さらにミカエルはアダムとイブとも関わりを持ち、エデンの園に生えていた知識の木から禁断の実を食べてしまった二人を、神の命令で楽園から追放したと言われているんだ。なんか学級委員みたいなポジションだね、ミカエルさんって。キリスト教では、ミカエルの姿は美青年で鎧を身にまとい、剣や秤を持った惜しい姿をしているぜ。でもイスラム教では違った姿とされているんだ。どんな姿なの？イスラム教ではミカエルは、エメラルドカラーの翼に燃えるようなサフラン色の髪の毛。その髪の毛一本一本200万の顔と口がついているとされているんだ。髪の毛全部に顔があるとかキモすぎ。そして、それぞれの口からはアッラーによる免罪を懇願するための100万の言葉が溢れ出していたというぜ。それはかなりグロい。ちなみにミカエルはイスラム教ではミーカールという名前で、知識を司る真面目な性格の天使なんだぜ。悪気があってキモくしたわけじゃないらしい。ウリエル。次は大天使ウリエルについて解説するぜ。四大天使の一人だけど、二大天使のガブリエル、ミカエル、ラファエルに比べると、知名度が低いのは否めない。確かに、日本人にはエヴァの使徒のレリエルやアラエルの方がまだ有名かもしれないね。
紛らわしい名前を出すなよう洗えるって遠くからアスカに嫌がらせをしただけで、何がしたかったのかわからない人だよな。例に精神攻撃したアルミサイルは、0号機を乗っ取ろうとしたからまだわかるけどね。話を戻すと、ウリエルという名前には神の光、神の炎という意味があるんだ。ウリエルは、天における発光から、地震や洪水などの災害から、地球環境の変化から、私たちを守ってくれる大天使なんだぜ。さすがはマイナーでも一応、四大天使だけある。ウリエルは、時として四天使とも言われることがあって、天使として最高レベルの評価を得ていることもあるぜ。天使の異界は幅広く兼任している可能性があって、所属する異界は多くの説があるんだ。他の四大天使は下から二番目の天使長なのに実はトップかもしれないって、意外と偉いウリエルさん。また裁きと予言の解説者として本や巻物を持っている姿が書かれたように、作家や教師などに大きな影響を与えてきたんだぜ。知的で博学なウリエルさん素敵。ウリエルの一番の功績は、ノアの箱舟だぜ。ノアに大洪水が来ることを知らせ、箱舟を作るよう指示したのが、何を隠そうこのウリエルさんだったんだ。人類や動物を絶滅から救ったウリエルさん素敵。さらにウリエルは、エジプトからのイスラエルの人々を光によって導いて、さらに錬金術のノウハウも人間に教えてくれたんだ。とにかくウリエルさん素敵。しかし大天使ウリエルが、打天使としての扱いしか受けなかった時代もあったと言われているぜ。え、こんなに人類に貢献してくれたウリエルさんがなぜに、8世紀あたりには天使信仰がとても過熱してしまって、それを良くないと判断したザカリアス教皇は、ローマ教会会議でウリエルを打天使とみなすことにしたんだ。それ、とばっちりもええとこやん。ほんとそれ。カトリックの聖書聖典にウリエルの名前は記載されることはなく、名前がないから打天使という扱いになってしまったんだ。四大天使の中ではマイナーだから、見せしめにされたのかな。逆にこの措置のせいでマイナーになったと言える。大天使ウリエルは、ユダヤ教神秘主義の中では重要な天使という扱いだけど、カトリックの聖書聖典では認められている天使ではないんだ。偉い天使なのにかわいそうなウリエルさん。また、新約聖書外典ペトロの黙示録にウリエルが登場するけど、その時ウリエルは懺悔の天使として登場するんだぜ。ウリエルは神様に背く罪人に対して火炙りの刑罰を処し、神様に無礼を働いた者に対しては舌を引っ張り体を吊り上げて家計に処したと言われている。ひえー、優しい天使だと思ってたのに、舌を引っ張って吊るして火炙りにするとかどんだけサディスティックなの。ウリエルは、地獄支配者として最後の審判の時には全部の魂を席に座らせる役目に徹したんだ。罪を犯した者たちにとってウリエルは血も涙もない無慈悲冷酷な天使だったんだぜ。そういう負の面もあるのがウリエルさんの魅力かもしれないね。旧約聖書外典エチオピア語エノク書では、ウリエルは大洪水が起こっても生き延びたノアの曽祖父エノクを、天国まで連れて行く案内役を果たした天使として描かれているんだ。ウリエルはまた、エノクに対して天文学を教えたとも言われているぜ。ウリエルさん、本当に博学だなぁ。またウリエルは、エジプトから出たイスラエルの人たちを超自然的な光で導いたとも言われているぜ。エスドラス書には、ウリエルは預言者エズラの元に現れ、世界の状況を説明して聖なる計画についてどうすればいいか様繰り返しな質問に答えたとあるんだ。そういや出エジプトって聞いたことある。ウリエルさんはそれにも関わっていたんだ。ウリエルの絵画では、手にホムラを持ちそれを高々と抱えているんだ。まさにウリエルは火という光で現状を照らし、時には残酷な存在と化し、迫り来たる危機に対して警告し世界を平和に導こうとする存在なんだぜ。私もウリエルさんの炎に照らされて導かれたい。あまり目立たない大天使と言われることもあるけど、地震や洪水、台風といった自然災害の被害から私たちを守ってくれる大天使がウリエルなんだよな。最近多い異常気象や災害が起きても、ウリエルさんが助けてくれるかもしれないね。ヤブディエル。聖教会では7大天使と数えられる中にヤブディエルがいるぜ。ヤブディエルは、神の愛と慈悲を届けることが役目とされているんだ。ヤブディエル。言いづらい。ヤブディエルは、フライデーエンジェルと言われることもあるぜ。7大天使は、1週間の数ともマッチしているため、日、ミカエル、月、ガブリエル、カ、ラファエル、スイ、ウリエル、木、サラフィエル、ド、バラキエル、と位置づけされている。そして、ヤブディエルは金曜日の大天使なんだ。花金の天使なんだね。金曜のアフター5はウッキウキ。花金って、ふっついな。
エグディエは片手に冠を持ち、もう片方の手に3つの革紐のついた鞭を持っているんだぜ。鞭を持ってるとか、実は怖い天使なの。視点によって違っていて、カトリック系教会では、燃える心臓を手にしているんだぜ。エグディエルさん、実は熱い心を持っているのかな、ファイヤー。サラフィエル。サラフィエルは7大天使の一人で、最後の審判の天使なんだぜ。サラフィエルは、両目を伏せて両腕を胸の上に組んだつつましい祈りの姿勢として語られることが多いんだ。なんか、真面目そうな天使だね。セラフィエルの象徴である祈りの姿は遺恨にも残されていて、糸で釣られた2匹の魚と瓢箪が結びつけられた杖を持っている姿が書かれているんだ。魚と瓢箪の杖って、なんか不思議な効果がありそう。サラフィエルは、神の戦車神の車であるメルカバーの王子の一人として数えられているぜ。また、四天使の長であり、その姿はとても大きく、美しくワシのような身体と天使の顔を持つ存在だと言われているんだ。イケメン王子様だと、夢女子の私としては見逃すわけにはいきませんな、ぐへへ。イケメンをゲットしたいならもっと女子力高めた方がいいぞ、霊夢。バラキエル。バラキエルは、神の祝福の名を持つ大天使だぜ。堕天使として扱われることもあるけど、そうでない見解もあるぜ。どっちなのよ。バラキエルは、四天使の中の一人にも数えられて、49万、6千もの守護天使がバラキエルに仕えているんだ。なんという戦力、もうちょっと足して50万にしたい。聖火隊の主要天使とも言われることがあって、稲妻の天使とも言われることがあるぜ。なんか設定が多いう。バラキエルは絵画では、街頭に白バラを散らした姿で描かれている姿や、パンカゴを抱えている姿が描かれているぜ。つかみどころのない天使だなぁ。バラキエルは絵の具書や、カトリック教会などにおいて、それぞれ解釈が違うので設定がブレているらしいぜ。ちょっとかわいそうな天使だね。天使とはどのような存在なのか。天使はキリスト教だけでなく、イスラム教やユダヤ教にも、また仏教にも登場するんだぜ。確かに、ちょくちょくイスラム教の話も出てきたね。共通して言えるのは、天使は神様の使いであるということだな。神様は直接、人間とコンタクトを取らないんだ。だから天使という存在が代弁者となり神様の意思を伝えているんだぜ。神様は忙しそうだもんね。天使には、何よりも守護するという役目があるぜ。だから、悪魔とも戦うし、週末にはラッパを吹き鳴らすこともある。世界を滅ぼすラッパはやめてー。天使は、ほとんどのケースでは一神教の宗教にしか存在していないという特徴があるぜ。確かに、日本には八百万の神々がいるせいか、天使はいないねー。日本の神道の場合は天使と神様が同じ立ち位置に立っているという考え方もあるな。例えばアマテラスが最高神で、アメノウズメとかは天使に近い神様なのかも。他にも、稲荷神社にいるキツネは天使にかなり近い存在だよね。悪魔と神様。神様、天使という存在があれば、対峙する悪魔もなくてはならない存在だぜ。光あるところには影がある、ってやつだね。英語の悪魔という意味のデビルに座をつけることで、ザ・デビルとなり魔王という意味になるぜ。S をつけることでデビルスとなり、それは配下の悪魔たちという意味になるんだ。へぇ、英語ってなんかシンプル。一方でデーモンという呼び名もあるぜ。デーモンは無数の悪魔を指す言葉で、デーモンの場合は時として悪霊や悪鬼などという意味合いで使用されることもあるんだ。悪い精霊がデーモンであり、人たちを誘惑する存在に対してデーモンという言葉をするぜ。デビルマンに出てくる敵はデーモンって言うし、なんか強そうなイメージあるね。キリスト教において悪魔という存在は全員かつて天使だったと言われるぜ。何らかの罪を天使が起こしたため、天から墜落してしまったんだ。天使が打天しなかったら地獄もなくて、みんな天国に行けたのかなぁ。天使が打天使になった理由は、天使が地上の人間と色恋沙汰になったからだぜ。天使は、地上の人間と結婚したいと思い天から落とされてしまったんだ。まさに禁断の恋だね。地上の人間の数が徐々に増え始め、その中に美しい娘が誕生した。そして200という天使たちが心を動かされてしまったと言われるぜ。天使たちはシェミハザ、アザゼルなど20の指導者に率いられて地上に降りて、それぞれが奥様をもらったということだぜ。私も結婚するなら天使の旦那さんがいいなぁ。そしてそれぞれの間に子供が生まれたんだけど、子供は身長3000キュビともある巨人だったんだ。巨人、
てか、キュビトって何？キュビトは古代から使われている長さの単位だぜ。時代によって変動するけど、古代イスラエルでは1キュビトは437ミリだった。それだと3000キュビトは1311メートルだな。1311メートルとかでかすぎ、スカイツリーが634メートルだからその倍もある。身長3000キュビトもある巨人は食べ物を食い散らし、人間たちを困らせ続けたんだ。それだけ大きければ食料なんかすぐなくなっちゃうね。さらに人間たちは天使から化粧や魔法、武器の製造方法を学び、悪徳行為を働こうとしたんだぜ。化粧も悪いことなの？まあ古代の話なので。こういった乱れた行動を神様は見て、怒りに震えたんだ。そして、神様は大洪水を起こすことを決意することになったんだぜ。ノアの大洪水の原因ってそういうことだったんだ。真面目に生きてて巻き添えになった人たちはかわいそう。打点のもう一つの理由は、神様が天使を作った後、自分自身の姿に似せて人間のアダムを作ったことだぜ。そして神が、天使たちはアダムを崇拝しなければならないとしたんだ。え、それは天使としては面白くないのでは？だよな。天使たちはどうしても自分たちより後に作られたアダムに対して、また自分自身よりも劣っている存在に対して崇拝などできなかったんだ。まあ気持ちはわかるよ。ミカエルは何度も、天使たちを説得したんだ。しかし尊厳を守った天使は、堕天使として地上に落とされてしまうことになったんだ。なんか新世紀エヴァンゲリオンの元ネタになったような話だね。天使の名前の敵がアダムを狙って攻めてくる筋書きだし、エヴァの元ネタが聖書なのは間違いないな。さらに堕天使たちは、幸せに生活をしているアダムとイブに対して嫉妬するんだぜ。そして遺伝の園から二人が追放されてしまうように仕向けたんだ。こうして悪魔と化した堕天使は、嫉妬のために人間に悪さをし続けたんだ。嫉妬でそんなことするとか、まさに落ちぶれたって感じ。天使も人間も神が作ったものだし、悪魔は元は天使だった。すべては神のおぼし召しってことだぜ。キリスト教神話に出てくる天使について解説してきたけど、霊夢はどう思った？そうだねー、神と人間だけだと神話は成り立たないから。天使が神と人間の間を取り持ったり、天使が悪魔になってしまったりするよね。実は天使こそが神話の主役なんじゃないのかなと思ったよ。そうだな、天使が都合よく使われているように感じる話もあるし、天使は神に尽くしてるのに、神の被害者のように感じたりもするぜ。尽くしているのに、報われないこともあるんだねー。このチャンネルではこれからも不思議なことをどんどん解説していくぜ。他の動画もぜひ見てくれよな。知らないことばかりだから楽しいよ。ご視聴ありがとうございました。